い、どうも、いつきんです。今回の動画はエピックダッシュパスでもらえる英雄選択書、こちらがバランス調整によって取得する英雄が変わるんじゃないかというコメントが多かったので、改めて解説をしていきたいと思います。イベント初日からしてる人は今5周目だと思うんですが、残り5周目の報酬と6周目の報酬でフル強化が2枚とノーマルの選択書が1枚もらえるはずです。イベント開始から最近始めたっていう人はまだ1周目とか2周目の人いると思うんですが、その方は基本的にバランス調整の内容などは気にせずに、ストーリー攻略に必要な英雄を交換するようにしてください。詳細については概要欄のスプレッドシートのURL を載せていますので、そちらから見てください。はい、ということで改めてシートの方を更新しましたので解説をしていきます。さっき言った通り、1周目とか2周目3周目の部分はほぼ変わらないので、ストーリー攻略に必要なキャラクターっていうのを絶対に取るようにしてください。これを取らないと攻略が遅くなって報酬とかもらえるのが遅くなってしまうので、全ての進行度が遅れてしまいます。で、主に影響があるのが4周目以降ですね。まあ個人的には4周目セリンもらうのがいいかなとは思ってるんですけど、人によってはここも変えてしまってもいいと思います。なのでフリーになるフル強化の選択書が3枚ほど、ノーマルの選択書が1枚になるかなと思います。で、今週分5週目分の英雄選択書にはエルビラを前回と変わらずに置いています。というのもバランス調整とか新しい英雄によって変化した環境っていうので、闇ユピネがまたちょっと増えてきそうかなと思うので、エルビラは持っといて損はないと思いますので、ここは普通にねエルビラをノーマルの選択書で選んでもらうのがいいかなと思います。で、フル強化の選択書がちょっと難しいので、人によって攻略するコンテンツとかが変わってくるということで、候補をですね更新しましたので、こちらも紹介をしていきます。はい、今回分かりやすく対人戦と PVE で分けました。で、闘技場とかギルド戦とかワールドアリーナの対人戦で使われる英雄っていうのを一覧載せてます。まずはナユルですね。こちらは闘技場とかワールドアリーナでよく使われます。ギルド戦ではあんまり使うことないかなという気はするんですが、こちら現時点で確実に入手できる封印持ちの英雄です。さらにストーリー召喚といういつでもピックアップを引けるっていう機能の対象外となっているので、復刻する以外で入手手段がありません。なので選択書で逃すとナユルはしばらく手に入らないので、その分封印キャラっていうのも手に入りづらくなります。続いてはルアですね。こちらは闘技場ワールドアリーナ向けということなんですが、似た感じでナユルっていうのがいるので、どっちかというとナユルの方がいいかなと思います。そしてエルビラはさっき言った通り闇ユピネを一方的に相手できる英雄となります。で、セリンも先ほど説明した通りかなりですね必要なキャラクターだと思うので、セリンは確実に対人やるなら持っておきたいキャラクターです。で、デスティーナなんですが、闘技場とかギルド戦で使いやすいキャラではあるんですが、ルエルがバランス調整で強くなるので、ルエル持ってる人だったら優先度下がるかもしれませんし、他にも星4の月影の光アカテスとか引けた人であれば、わざわざデスティーナを今から育てるというよりかは余裕ができてからでもいいかなと思うので、ちょっと優先度は低いかもしれません。で、続いてポリテスなんですが、こちらもストーリー召喚対象外ということで、選択召喚書で手に入れないと入手手段がちょっと限られてきます。ただ役割としては非攻撃スキルに対してのキャラクターになるので、ポリティスかセリンどっちか持っていればまあなんとか我慢できるかなという気がします。ただどちらも持ってないってなるとワールドアリーナはほぼできないと思った方がいいので、必ずどちらかは入手するようにしてください。そしてランですね。全環境であればかなり強かったのでおすすめもできたんですが、今ハルセティとかが出てきた環境ではかなり使いづらくなってしまいました。一応火力は結構ありますし、免疫と防御力ダウンっていうのも貴重ではあるんですが、ちょっと初心者が使うには難しいキャラクターなので、あまりおすすめはできないんですが、強力なキャラクターではあるのは間違いありません。そしてペイラですね。最速英雄を取りたいのであれば、個人的にはランよりはペイラの方がおすすめです。
強化負荷と束縛がいろんな英雄に対して刺さるので、強化負荷英雄が欲しい場合はペイラを選択するのがおすすめです。そしてバランス調整で問題となっているモルトさんなんですが、かなり強くなる英雄ではあるんですが、どちらかというと防衛向き、防衛に設定するキャラクターとなります。相手を6割の確率で行動停止させる恐怖デバフとか、敵味方問わず反撃を許さないパッシブを持ちます。なので例えば光ランディを主に使ってる人とかは、モルトを逆に選択してしまうとランディが反撃できなくなってしまうので注意してください。あとはハルセティとセットで防衛編成に組み込む人が多いかなと思います。逆にハルセティの防衛に対してモルトを出していくっていうのもスピードがランダムになるので有効だと思うので、モルトを選択するのもまあありといえばありなんですが、結構装備とかが難しいので、もし選択するのであればフル強化で育成の時間をちょっとでも短縮できるようにした方がいいかなと思います。そしてセズですね、こちらはバランス調整対象なんですが、ちょっと性能がやや未知数で初心者の方だと使いづらいかもしれないんですが、一応ストーリー召喚対象外なので一応載せてます。はい、そして PVE の英雄ですね、正直こちらはですね、このバール&セザン、テネブレア、イセリア、ここまではほぼ確定で取っているはずです。バールかテネブレアのどっちか一体と、イセリアは絶対に必要な英雄なので、この2人はもうすでに持っている前提で話すと、 PVE で欲しいなと思うキャラがベローナとケンしかいません。かつベローナは一応ストーリー召喚でいつでも引けるというのがあるので、一旦今回は諦めるのもありかなと思います。そしてケンなんですけど、一応どこでも使えるんですけど、最悪いなくてもなんとかなる英雄でもあります。ただ確実にいた方が便利ではあるのでおすすめはしたいんですけど、こちらもストーリー召喚対象外なので、できればフル強化で引いておくのがいいかなと思います。なので総合的に見ると、この5周目6周目のフル強化は個人的には新しい英雄使いたいんだったらモルトとケンっていうような選択がいいかなと思います。そして一応ですね、一覧としてストーリー召喚が実装されていない英雄の一覧を書いています。火属性がかなり多いんですが、まあ主に使うのがね、さっき言ったケンとかなので、ケン、ナユル、あとはバール、テネブレアとかですかね。このあたりになります。で、貴族性はライカ以外はちょっと使用率が低いので、まあ、もしどうしてもライカが欲しいっていう方はライカを選んでも良さそうです。で、氷属性はユナが配布でセズだけがいないので、まあ、ワンチャンセズ好みな人はですね、取ってもいいかなと思います。ただ、バランス調整が入ってタイミングだと結構ピックアップ復刻される確率が高いので、ちょっと待ってみてもいいかもしれません。はい、というわけで改めてちょっと検討し直すと、まあ序盤はですね、全く変わらなくていいかなと思います。少なくとも3周目まではほぼ固定で良いと思うので、今から始めた人とかこれから始めたいなっていう方はもうこれの通りに取ってもらうのが一番いいと思います。で、4周目以降がちょっと人によって変わってくるので、対人向けに行きたいのか PVE だけを極めたいのかでちょっと変わってきます。はい、というわけで改めてですね、考え直してみたんですが、まあいろいろ人によってね、クリアするコンテンツとかも違ってくると思うので、この英雄はどうなんですかっていうのがありましたらコメント欄に書いていただければ回答できますので、おのおの気になった英雄がいたらぜひお書きください。というわけで今回の動画は以上となります。ご視聴ありがとうございました。